ずんだもんと運動、ずんどうチャンネルへようこそなのだ。見て楽しい、聞いて楽しい、動いて楽しくダイエットのチャンネルよ。ずんどうをしっかり楽しみたい方は概要欄のチュートリアルをチェック。ノーツや動きの解説をしていますわ。今日は以前やった強風オールバックの縦画面版。なんかもう懐かしいわね。あの時メタン後ろでちょろちょろしてたのだ。そうだったわね。ふふ。じゃあ行ってくるわね。じゃあ始めるのだ。外で瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。しっかりスキップできているかな。リズムに乗って楽しく動こう。メタンも楽しそうなのだ。地下に潜りたいなって思いました。風さえなくなればあったかいのに。うまい。ずっと座りたいなって思いました。いやいやと外出たらハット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 大乱闘。あ、外で瞬間終わったわ。生きてはいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。連続ジャンプ、サブに気をつけて。ノリノリで楽しく動くのだ。外出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。ちょっと出た瞬間終わったわ。天気はいいのに進めない。風強すぎてお亡くなり。定期的にオールバック。神の強風オールバック。いい。ここまでしっかり動いたのだ。あともうちょっとしっかりやりきるのだ。いい。お疲れ様。やっぱ楽しいですわこれ。何癖になってるのだ。えへへ。まあ僕たちもスキップでめっちゃ楽しめたのだ。自分も楽しかったよって人は高評価、チャンネル登録をお願いよ。他にも楽しい曲がいっぱいあるのだ。チャンネルはこちらから。縦画面リメイクも少しずつやっていきますわ。それよりも新曲って人はコメントしてね。無理しない程度に作っていきますわ。それじゃあまた次の寸胴で。作者無理してるのだ。まあ睡眠は削ってるみたいよ。